じゃん。はい、第1弾はね見ていきましたけども、なんとその後に第2弾が出まして、見てください皆さん、私のキーボードのデザインも出ました。イエーイ、かわいい。はい、その他10名のねキーボードのデザインが第2弾で発売が決定しましたね。今ここまでねレン君まで販売しております。でトトさんからは第2弾。かわいい、かわいい、かわいい。トトさんのデザインめっちゃトトさんって感じする。かわいい、いいですね。レモンカラーでね、かわいい、かわいい。ここトトの T と O が黄色色になってるんだ。かわいい、めっちゃかわいい、かわいい。おー、かわいい。レモンカラーめっちゃかわいい。いいね、春っぽいキーボード、いいですね。黄色のデバイスってなかなかないからいいな。しかもさ、黄色のデバイスってさ、あってもさ、ロジクールのリミテッドエディションなんだけど、黄色のマウス持ってるんだけど、私これなんだよな、色が。このレモンカラーはなかなかない。てかバクシーのレモンのマウスパッドとめっちゃ合いそう。かわいい、かわいい。トトチ、セナちゃんかっこいいね、かっこいいね。なんかちょっと意外、なんかセナちゃんのキーボードさ、かわいいって感じのイメージしてたから、黒白なの意外。かっこいいね。これはもう皆さんのデスクに合うんじゃないですか、このシンプルなカラーバリ。おお、いいね。セナちゃんは日本語、かな表記はなしですね。いいな。フォントも細くていいね。おしゃれ、かわいい。キューちゃん、キューちゃんのキーボード私個人的にめっちゃ好きなんだよね。派手でめっちゃよくないめっちゃよくない？かわいい。このイラストもかわいい。ギャルすぎるキーボード。ギャルだなぁ、ギャルだなぁ。めっちゃキューちゃんって感じするわ。なかなかないよね、この配色のキーボード。見たことない。派手、いいね。シンプルなデスクに映えそう。キューちゃんもかな表記はないと。このスペースのデザインめっちゃ可愛い。ビビットですね、ビビットカラー。結構さ似てる、なんだろう、パッと見た時にさ、このカラーの感じがさちょっと似てるメンバーとかもいるんだけど、キューちゃんに関してはマジで唯一無二、マジで唯一無二。このビビットカラーのキーボードは確かに美味しそう。なんかお芋みたいなお芋みたいなカラー、かわいい。紫芋かわいいっすね。まずイラストがかわいい。この米城勝先生だっけ、確か。かわいい。さあ次、なんとこちら、何このキーボード、めっちゃ可愛いんだけど、何ですかこのキーボードは。チョコミントみたい。可愛い。何このキーボード、可愛い。私このキーボードめっちゃ欲しいなはい、こちらヤクモベニさんのキーボードですね。でここ一つちょっと皆さんに補足したいんですけど、実はですね、このカラーバリエーション1個だけ、ちょっと間違ってるんですよ。実はちょっとミスで、実はですね、この板チョコみたいなここの美味しそうなカラーあるじゃないですか。ここ本当は交互になってるんですよ。ここが間違ってんだな多分。ここが青
緑か。緑、茶色、緑。で、ここが茶色、緑、茶色。で、緑、茶色、緑みたいな。そう。ここちょっとさ、重なってるじゃん、上下が。これがね、間違いです。私が提出したデザインは、ここはバラバラになってます。バラバラっていうか、本当にチョコみたいにしてるはず、交互に。はい。なんで、ご注意を。はい。修正ができ次第、スタッフさんが直してくれるらしいんで。そう。これより可愛いです。はい。これも可愛いんですけど、本当はこれより可愛いです。はい。でも1個だけなんで、大して変わんないです。可愛いでしょこの、見てよみんな。可愛い。可愛い。なんて可愛いの？超可愛いんだけど、マジで。可愛い。自画自賛。欲しい、このキーボードが早く。可愛いっすね。はい、今回はですね、実はもう本当にカラーバリエーションめっちゃ悩んで、私のイメージカラーで作ってたんですよ、当初。黒、紫、緑。で、作ったりもしてたんですけど、いやー、どうしようかなってなって。で、スタッフさんに、こんなイメージっていけますかねっていう、スタッフさんとね、話し合って、やっぱチョコミントみたいなキーボードのカラーになりました。はい、最終的に。はい、次。相沢エマ。わーお。なんてお清楚なキーボードなの？エマタソー。なんか、かわいいキーボード出しちゃってさ、かわいい顔しちゃって。やだやだ、本当におませさんになっちゃったのね。またそうも。かわいい。なかなかかわいいわね。なかなか。何が書いてて、このスペースキー見なさいよ、このスペースキー。かわいい。なんか、またすにもなんか新しい猫チアンが、ここいるね。黒と白の。いいですわね。かわいい。めっちゃかわいいな、このシフトキー。なんかいい匂いしそうなんかいい匂いしそう、このキーボード。かわいい。かわいい。この、なんですの？デスクでお紅茶なんて飲んだりして。優雅に。お紅茶ティーポット。そんな。まあまあ、品のあること。私なんてデスクでお酒飲んでるっていうのに。次、篠宮。かわいい。篠宮のキーボードマジかわいいわ。篠宮って感じする。篠宮って感じする。めっちゃかわいい。超女の子が好きそうな、この配色。これグラデーションになってるんだね。おしゃれなこと考えますね。これね、色違うもんね。これ、一列一列。おしゃですね。かわいい。しかもこれさ、気づいてしまったんだけど、これ遠くから見たらさ、ハートになってない？ハートに。ほら、ここ。ハートじゃない？これその意図あるのかな？ありそう。かわいい。この、ベースが黒っていうのもいいわ。映えてて。お次は、猫たつな。かっちょいいかっちょいい。なんか、V スポキーボードさ、割と、可愛い系、かっこいい系とか、いろいろありますけど、スーナちゃんのはマジでかっこいいっすね。男の子も女の子も使えるデザイン。この刀のデザイン何？これ。かっこいいな。刀のデザインすげえな。かっこいい。あ、おしゃれ。猫たのこの N のデザインとかすごい。おしゃれ。あ、はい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 。あれか。ツナのメイド服に刀があるからか。なるほどね。かっこいいな。これみんな好きでしょ、このツナのキーボードデザイン。かっこよ。ラムチ。かわいい。かわいいラムチ。顔がいい、顔が。かわいい。
いいね、ラムチのこのシュワシュワしてそうなキーボード。シュワシュワしてそう。いいね、この WASD に色変わってるメンバーいいよね。ゲーマーとしては。なんかこの色はマジで白系のデバイス揃えてる人良さそうだよね。白系のデバイス揃える人多いじゃん、女の子とか。映えるわ。かわいい。いいね。なんか水色系のキーボードそれぞれ違う良さあっていいな。スーちゃんとかもさ水色系だけど全然違うもんね。エマちゃんとラムチも全然違う。メトちゃんかわいい。唯一のオレンジ、唯一だよね。唯一っすね、オレンジカラーのキーボード。オレンジが軸のメンバーはいないはずなんで、めっちゃかわいいな。スペースキーめっちゃいいじゃん。ニートめっちゃいいじゃんこれ。あ、かわいいかわいい。メトちゃんもちょっとさハートっぽくなってんのかなこれ。気のせいかな、意図してるのかな。あんまり他のメンバーのキーボードの製造過程知らないから、結構初めて見るデザインもあったんだよな、公開されてからメトちゃんにはなんとかな表記があります。ありますわ。ここもねメンバーによって違うからね。かな表記ありますね。次あかりん。かわいい。あかりんのキーボードめっちゃかわいい。めっちゃあかりんやな。めっちゃあかりん。なんかさおもちゃみたい。なんかおもちゃみたいじゃない？なんだろう、バロのスキンのさおもちゃファントムとかあるじゃん。おもちゃオーディンみたいな、名前何か忘れたけど、あれのキーボードみたい。カラバリがめっちゃ可愛いなんかメカメカしてなくていいわ。可愛い。このベースカラーのキーボードないでしょ多分。ゲーミングキーボードでこのカラーのキーボードってないぞ。見たことない。うわこれめっちゃいいな。うわなんかオフラインとかで使っててほしいもん、選手に。このキーボード何このキーボードって絶対なる。いいねこれ。パワーやーいいね。筋肉に使ってほしいわこのキーボード。なんかラピトリ使ったことないっていう人結構多かったけど、ラピトリはね何ぼあってもいいですからねラピトリはなんかラピトリ使ったことないから逆にゲームしないし、ラピトリいらないみたいな人もいるじゃないですか。ラピトリ機能、ラピトリってさちょっとさ触れただけでさ、キー入力しちゃうみたいな。反応早いんだけどめっちゃ。だからバロラントとかにおいてめっちゃ必須なんだけど、最近はねここ 1,2 年。でもキーによってね設定変えれるんですよ。そう WASD だけラピトリ入れたりとか、反応早くしたり、他は反応遅くしたりとかね、結構いじれるんで。そうだからねバロラントしないよって人もおすすめです。はい重さこれね変えれますから。はいであとなんだっけなあ、そうだ前紹介した時にこれ何なんだって言ってたこのキー普通のキーボードにはないんですよ。普通はね F12 までなんで F12 からこっからこのキーボードこのキーだけなんですけど、このキーが何なのか私は運営さんに聞きました。はい、さあ回答が来ました。このキーはですね F13 です。はいはいこのキーは F13 のキーになってまして、デフォルトだとここを押すとね電卓が開かれるんですけど、設定変えれます。はい、設定変えて、自分の好きなようなキーにできますね F13 で。はい、何でも好きなもん入れていいよっていう。F キーってそういうもんなんでそう設定で変えれます。はい
デフォルトは電卓っぽいしねとお伺いしました。私運営さんから。なんでだよ、なんで私が捕まるんだよ。セクシーすぎてごめんなさい。